ど一緒一緒一緒。葉っぱだから。何言ってんの葉っぱだから。ちょっと映らんな。いたわ。二人ともオーブは取れたけど、その護岸層はどうな感じなの。でも家で一回オーブ見えちゃった。なんか近寄ってくるとか言われるとビビる。急に。あ、ごめん、フラッシュ焚いちゃった。4人はさすがにかばいきれんだよな。ここ結構最初に聞くとしたら誰？少女 A やろ。もうおい。一番強くにおろ。いや、お前を一番強く守って、俺はもう限界だわ、これ、ちょっと。いや、早く行こうよ。でもよ、すげえ気になるねって。ダメで気にしちゃう。やたら後ろが。なんか後ろが気になりはするんだよね。だろう。絶対わかるって、これ。どんな素人でも。え、だから早く行こうよ。あ？え、気にならない。いや、ほら、引き際大事やから。怒ってるオーラなのこれ。違う。俺から見ると、このぐらいの高さで、白い影がずっと見えとるんやって、俺の目の中に。ライトの眩しさかなと思ったけど、違うんだよ。くっきり映ってくるんやって今。どうするんですか。だからこのシャッターをもうちょっとなんとかならんかなと思ってるんで、俺今。もう早く行った方がいいんじゃない。これを、今回珍しい。この人は椅子に座っとる人が動いとるんやって。椅子に座ってる。ああ、さっき座ってるって言った人が。ぶっちゃけ言うと今、来る、コンといてくれ。うん、本当にくれ。ここよりかもうちょっと向こうなんだけど、高さがこの高級なんと高級に。ああ、まあ昔の人のサイズでいたらそんなものか。限界だな。は？だけどこれ、ああ、いた。肩が痛くなってきた。ああ、やべ。そんなの。ひやだな。ああ、肩が痛い。ああ、もうダメだ。ダメだ俺。ちょっとどいて、あんたも。俺の目に見えて、なんでこれがカメラで映せんねや。こういうもんやって。ついてきてない。あそこから来れるんだ。こっからか、結界がないんか。おお、バッチリ目の前にいるんだよな。よしたほうがいいぞ、もうそろちょっとやりすぎだって、先生。怖いし、寒いな、ほんと。ほら、霜になってるぜ、おい。すげー、霜なの。とりあえず霜。え、触っていい？これ濡れとるんや。え、触っていい？うん。すげえ。ほんとだ。やばくね。すげえ。バカやめてくれ、傷つくわ。うわ、すげえな、今日。尋常じゃねえぞ、おい。あ、ちょっと待った、乗るな、お前ら。乗るな。後ろ来るよ。絶対乗るな。除霊されるの。寒気がする。この適当でいいね。あ、ちゃんと話しとるわ。バカ。私も思った。大丈夫かなと思って。そんな適当でいい、ね、一番怖いのは俺はな、ムニ君にやられる時なんだわ。自分でやんとるんだからな。はい、オッケー。ちゃんと行った、はい、塩とか行ってねえし。これお前100円か。100円何でもいいんじゃないし。食卓園って書いてねえな。あっためる。どうした？デジカメ。あれ、デジカメ？どこ行った？ちょっと待って、俺一回。また、いや、後ろを取ってくんや。よいしょ。後ろを取ってついてきてないかをチェックする。っていうか、最近後ろ車の中に入ってないかを見たいんや。そうね、一回入ってたことあるもんね、うん、みんなマスクしてる？してない。
顔バレたくなかったら、はい、3、2、1、9 いっちゃおう、撮ってみて。あれ動かない。あ、なんでじゃあここまで進んだのねえ、斜めってるから地面が斜めってる割には あそこ止まるぞ、タイヤで。おや、俺もう自分踏んどると思う、アクセル。あと2枚ぐらい、はい、誰かピースしてる子おりますね。いないな、いいな、いいな、よし、いけるな。え、だ、でもだいぶおったね、ここ。まあ30分以上おったんやん。結構長いしましたね。で、どんな例がおったの。まず、旅人風な女性は何やったんやろな。旅人風、ここね、ほんと星が綺麗なんやって。めっちゃ星綺麗やった。帰りの目的ってどこに設定すればいいんだろう。日本で 100番目に綺麗な星やで。100番目ありがたいのか。嬉しくね。ほら、ここも綺麗だ、夜景綺麗だろ。めっちゃ綺麗じゃん。ほら、綺麗だろう、うん、夜景が夜景に綺麗やろう。夜景に綺麗に綺麗突っ込んだ。めんどくさいくらいの壮大にしてやる。めんどくせえ俺、かわいそう。全然かかってないし。夜景、夜景に綺麗だろ。え、これ普通の何にも見ない人が行くとどうなるの。いや、普通の闇で怖いの。え、うちみたいになるよね。え、でもあんだけ私とかがでもさ、近寄ってくるとか言われるわけよね。霊感のないやつらが全員がギャーギャー騒いで、おめえ怖さを忘れるためにギャーギャー騒いで帰ってくるだけやって心配すんな。え、なんか呪われるみたいなことはないの。呪われて事故るやつもおるやろな。ここはなってもおかしくないね、うん、ないレベルだろうな、そういう。だけど大半そうやって呪われたっていうやつにかけて居眠り運転ない。また行きたくなったら行ってね、お兄ちゃんいっぱい取れるから。今度はあの平連れてってあるで。取れる、ハードル高え。高えとこばっか連れてくって。大丈夫、またあれやもうほら疲れるよ。あー、でもすげえ肩が痛い、まだにまだ。しかも私の方が余計じゃない。めっちゃ綺麗じゃない。やばくないこれ。そこ壊れないとどうなるの。タイラって、タイラは別にいいと思うけど。そうなの、幽霊的には怖くないけど。でも体に入れた中では初めて体の中に入れてみたけど結構怖えな。一番なんか引きずるでしょ、あれだって。引きずるな。今日はだって B があれだろ、上から疲れとかやろ。分からんよそれ。いや、あれは何にもないと思う。何にもないって。何にもない。だから俺もそうやったんやで。なあ、そうね。分かんない、雨が雨じゃねえし、落ちてきたみたいな。多分逆にさ、鳥の糞とかめっちゃおらんよ。動画で見えるやで。鳥の糞がありましたみたいな。いや、だから夜中に鳥が飛ぶわけないでしょ。あ、ほんとや。鳥夜中飛ぶよ。俺だって最初なおめえ足、おめえムカデが張っとると思うとったよ。いやでも違うと思うな、うちは。服シャカシャカだから。いやだからどうしたかな。だから余計に大きく音が投げてほしい。いつもの音が。え、だって葉っぱの部分落ちてくる。気づくみたいな。気づくやん、ポトンと落ちてくるの。落ちた葉っぱやわけになります。違う違う、それはない。俺も上からはすげえ気になっとったよね。出してもどう思って。どうするね、むい君。絶対言っちゃ違うと思ってるから。なんていうか、ここは一人で来ちゃダメなことだなっていうのを痛感してる。俺もそう思った。わお、一人で来る分とかじゃねえな。誰か犠牲がいるんだなと思った俺。でもこの間俺が犠牲になってまったんやもんな。そうね、パンツ一丁になってまったんやもんな。今回お姉ちゃん。今度は B が頭疲れとるで。え、もう何次。いやでもその時うちの近くにおった。だから上が気になっとった時に俺はもう写真撮っとったもん。そしたら上からなんか落ちてきたみたいな。それはもう「はよ帰れない」「帰れ」っていう声はずっと聞こえるんで、お墓に近づいた時から「帰れ帰れ」っていう。めっちゃびっくりしたもん。なんでそんな帰らせようとするの。あ、俺あれやでやろ、除霊が得意やでやろ。
あ、もう入れても勝手に消しても消してくれ、俺は消去、消去大好きやで残酷な天使やで、俺はなんでそんな消さ、あの、消されたくないの未練か、何かあるんだろうな、ああいうやつらずっとおったって、どうせ未練解決しんやんね。いや、だからといってな、消されても意味ないやん。どっかでね、諦めればいいのか、それもできん。でもな、おかしいんだよな、未だに後ろ、バックサイド、これを見て見とるやんけどな。これ写真あんまり見たりするとダメだろ。あ、こう撮った写真あんまり見たりするとダメ。いや、別にダメってわけじゃねえけどさ、携帯が壊れるだけやん。出直しようですよ。携帯壊れたら買ってくれるから。やめてよまだ2年経ってないよね。え、どんな感じで携帯壊れるの。え、誰かと喋ってると違う声が聞こえてきたり。家でだろう。今人と喋らんないけど、全く動かなくなったりよ、急に。そんなことできるの。友達と会話するんだけど現代人幽霊どこ出ます。幽霊どこ出ます。安心してって友達と電話して。